はいどうも、ロゴチャンネルのロゴです。今回はですね、以前動画の方で購入品報告という形で紹介させてもらった、こちらの恐竜ジャーシリーズや、ゴーバスターシリーズですね、あちらのデラックス玩具の方を紹介していきたいと思います。まあ、その動画でも言ったんですけど、あまりにも数が多いので、数回ね、個別に分けながら紹介していきたいと思います。そんなわけで今回紹介するのはこちらのね、まあ、一番まとまってるこの恐竜人の方ですね、こちらの方をまとめて紹介していきたいと思います。はい、じゃあね、こちらのガブティラの方じゃ紹介していきたいと思います。まあ、こちらレッドのね、相棒的なロボット玩具。まあ、ロボットって言っていいのかな？まあ、一応、ちょっとね、怪しいところであるんですけど、まあ、一応まあ、ロボット玩具として扱いますね。で、こちらの方ですね、まあ、普通に遊ぶ分にはすごい良くて、まあ、ティラノサウルスとしてのその造形もすごい良くて、まあ、力強さっていうか、その、迫力は感じられるんですけど、中古玩具として見てしまうと、破損や欠品のかなり多い商品となっております。まあ、というのもですね、まず、まあ、これは有名なところが2点ありまして、1点は股関節のこの足の部分。これ取れちゃうんですけど、この取れるところがぶっ壊れて、接続不可能になるっていうのが1つ。で、あとはですね、この後紹介する、まあ次回かな、次回以降紹介する、プテライディオンっていうのと合体するときにこの背中の爪ジョイントを使うんですけど、このパーツの爪が割れることがあります。まあこれは他の特撮玩具でも言えることなんですけど、結構爪の破損が結構多いんですよ。なので、購入される方はぜひその股関節の足の部分とこの爪のパーツ確認した方がいいです。で、もう一個確認しなきゃなんないのは、今ちょっとね、頭見えてるんです。これ開けてから紹介するべきなんですけど、ヘルメットとか電池の欠品っていうのが実はありまして、まあ、この辺もね、気にしながら今後購入する場合は確認した方がいいですね。はい。じゃあそんな感じで開けていきましょう。はい。開封してまいりました。一応ね、内容品はこちらの本体と、こちら謎のスティックとですね。こちら謎のスティックって何かって言ったら、先ほどね、最初のオープニングで出てきたピンクいやつのドリケラってやつなんですけど、あいつの尻尾なんですよ。まあ、こういう風に取れるパーツが多くて欠品が多いって話なんですけど、これはリサイクルショップあるあるだな。絶対違うパーツ入ってたりしますからね。これは何なんだろう、めんどくせえから入れたのかな、見たらわかんのになって思うのも、ね、よくありますけど、まあ、購入する際はこういうのもチェックした方がいいですね。はい。で、あとはですね、一応確認しなきゃなんないのが、この恐竜人にするときのヘルメットを確認しなきゃなんないんですね。で、このヘルメットは、ま、どこにあるかっていうとこですよ。まあ、この絵だけ見たらもう入ってねえだろうと、もう普通欠品でしょって思うんですけど、実はそうじゃなくてですね、この後ろについてるタケノコがですね、これが収納の役割してるんですよ。ちょっとこれ取っちゃいましょう。これただ引っ張るだけで取れるんですけど、はい。で、これがね、その取ってきたタケノコなんですけど、これ真ん中に分割線入ってて、これを真ん中から割る。これだけでですね。まあ、こんな感じで中から収納部位が現れますが、やっぱり入ってませんでしたか。残念でしたね。あれは、本当はね、この、ここにですね、まあ、爪があるんですけど、ヘルメットの、まあ、爪の部分と合わさって、このくっついて収納できるよって、この棺桶状態になる、システムなんですけど、ついてませんでしたね。結構意外にね、パーツ欠品がほとんどなかったので、いけるかなと思ったらなかったか。残念ですね。まあ、残念とは言ってもですね、実は俺その前から言ってるように爆裂恐竜人にするためにね、このガブティラ買ってるので、正直でヘルメットいらないんですわ。まあ、何かっていうと、まあ、この後ですね、このガブティラはいろんなのと合体して、まあ、このさっき言った爆裂恐竜人、雷電恐竜人、ギガント恐竜人という風になるんですけど、こいつらになるとき全部ヘルメット使わないんですよ、実は。で、まあ、そういった観点からね、子供が遊んだとしたらヘルメットどっか行っちゃったらそれで以上。でも他のやつ合体するときは使わないからいいやってなる可能性も確かにあるかもしれないですね。まあ、なので、そういった点から欠品しやすいものなので、絶対買うときはこの尻尾の中確認しましょうね。はい。でね、今ね、ちょっと今、自宅を確認してまいりました。何が起きてるかっていうとですね、今ちょっとびっくりしたんですけど、俺昔ね、全部一気にまとめて買った時期があって、その恐竜ジャシリーズね。で、その時に、確かにガブティラ買ってなかったなと思って、ガブティラだけ買ってなかったんですよ。で、どういうことかっていうと、今ね、赤いヘルメットが見当たんないと。今手に握ってんのこれ、恐竜人ダークのヘルメットなんですけど、今回これで代用するしかないですね。いや、びっくらこいたわ。まさか持ってなかったとはね。まあ、それだけ使わないというか、意識もしないし、使いもしなかったっていうことなんですけど、もう結局この恐竜人ダークのヘルメットも、余ってるわけですよ。今はあいつ、雷電恐竜人ダークなので、ヘルメット使わないですね。ここら辺の紹介はですね、いつかその、まあ、別の動画で紹介したいと思いますけど、まあ、先ほど言ったこちらの方に爪があって、ここの受けの部分にこうはめてあげると。はい、こんな感じで取り付けるんですけど、これをこう畳んであげると、もうこういう風にね、棺桶になって、まあ、何の干渉もせずに畳めることができるわけですよ。で、本来はこれを開けて、ここから取り出すみたいなギミックがあったんですけど、今回はこいつなかったですね。残念。はい。まあ、そんなわけでこちらの方、ちゃんとした姿勢に戻しましょうね。
はい。ではね、あともう一つこちらのね、ガブテラはですね、まあ、変形は合体するときにやるんですけど、まあ、電池が実は仕込まれてまして、まあ、背面にですね、こちらのスイッチ、ちょっと汚いんですけど、このスイッチがありまして、ここを入れるとですね、なるんですよ。で、こちらの方ですね、充電池をまず一回外しましょう。で、そうするとですね、まあ、一応先ほどの羽毛の部分が外れて、これはこの充電池を入れることで作動するギミックみたいなもんですね。で、こちらの方ですね、ボタンがありまして、ボタンを押していくと、まあ、鳴き声がします。で、これに対して今開けてあげると、これを入れますね。こういう風にかませてあげることによって今羽毛が飛び出ましたね。まあ、こんな感じであの千葉さんの有名な声が出るわけですよ。この辺もね、この恐竜ジャーの人気な部分ですよね。で、一応ボイススピーカーここから出てますので、これどうだっけな、このまま押しちゃっていいんだっけな。まあ、そんな感じでね、今合体待機音も鳴ることができます。はい、こんな感じですね。一応本体設定はもうこれ以上、説明するところないので、一旦これはね、ガブティラ置いておきましょう。この後は合体するときに使います。はい、という感じでね、こちらが残りの捨て口と、ドリケラになりますね。一応こちらに先ほどね、ガブティラの方に含まれてたこの、ドリケラの方の、角の方をつけてあげると、はい、こんな感じでね、一応これでようやくね、この、ま、トリケラトプスになるわけですよ。焦りますね。これがなかったら全然違いますからね。はい、という感じで一応こちらになりますけど、一応これね、1体500円っていうかね、ま、正直これシールかけてんですけどね、ま、なんていうのかな、ま、電池ついてたっていうのでまあいいんですよ。ただ一点ね、惜しむらくというか、あんまり気に入らないのが、500円っていうのは正直高いところなんですよ。はっきり言わせていただくと。まあ、というのもですね、この後出てくるその、なんていうのかな、充電流の、まあ、ザクトルとか、まあ、プンパッキーなんかは、正直言うと別個で売ってるってことはそんなに、まあ、少なくなってきましたけど、こいつらに関してはかなり多いんです。まあ、理由はちょっと定かじゃないんですけど、まあ、恐竜人自体が人気だったからかは知りませんけど、かなり出物が多くてですね。で、先ほど言った恐竜人というか、そのガブティラ自体の股関節の破損で、まあ、あれが売り物になんないということで、こいつらがよくバラバラで売ってるようなイメージあります。まあ、なので、売ってても300円とか200円とかね、そこら辺の安い値段で売ってるんですが、まあ、今回はお祭り的な感覚で、あったから全部買った、みたいなところはあるので、まあ、ちょっと値段としては高かったかなって思います。はい。で、一応こちらですね、ほぼあとは共通ギミックになるんですけど、基本的に足畳めます。で、反対側も一緒です。まあ、ここら辺はですね、まあ、今後合体するときの腕パーツになるためのデザインですね。で、ここからですね、充電流の充電池を組み込むんですけど、各、充電流はですね、腹部にボタンがありまして、これを押すことによって電池を射出するんですが、その前にまず口を開けてあげます。まあ、こういうちょっとおぞましい形にはなるんですけど、まあ、これでね、中にね、電池入れる部分が出てるんですけど、この電池を入れると何かしらのそのギミックが動くようになってます。例えばドリキラだったらば、こちらの後ろにあるこのケツのね、ドリルの部分が伸びるって感じですね。はい。で、一応こちらですね、電池の方入れるんですけど、ここにね、刺してあげる。そうすると一旦ロックが入ってるので、下のボタンを押してあげてロック外す。で、押し込んだらばまたロックを戻してあげて、これで完了ですね。と、そうするとですね、一応電池もう一度入れますけど、この後ろのね、ドリルが伸びるギミックが出ます。はい、こんな感じですね。まあ、ちょっと微妙な遊びだと思うんですけど、まあ、ないよりは面白いですね。あってよかったなって感じです。そしたらこのおぞましい口を閉じましょう。まあ、これでガブリンチョですね。はい。で、あとは角を戻すか、後ろにするか。まあ、合体するときこうなので一旦こうしときましょう。こうですね。すいません。今ちょっと、今見切れてましたけど。まあ、一応合体するときの角の部分がこっちからこうなるので、このままにしておきましょう。で、お次は捨てごっちですね。これも一緒です。また口をね、思いっきり開けてあげて、この中にですね、電池入れる部分がありますので、先ほどと同じように電池を入れてあげます。そうするとですね、これは、ギミック的にここの部分が上に上がるっていうだけのギミックなんですけど、最初はこう寝かした状態ですね。で、ここからですね、はい、ちょっとだけ角が上に行きましたね。もう入ってて、ロックがこう飛び出してるので、もう戻らないです。まあ、戻す際はですね、先ほどと同じ電池出してあげて、ここにあるロックの部分をね、手前に戻してあげれば、いつでも戻りますけどね。で、あとまた入れちゃいましょう。はい。で、そしたらばね、またいつも通り口を閉じます。まあ、こんな感じですね。ちょっとなんか、やっぱりこのギミックがね、昔もちょっと気持ち悪いなと思ったことはあります。はい。で、一応こちらも同じように足戻しちゃいましょう。これいいですよね。結構好きなんですよ。ここのデザインがね、こう、一個こう、パズルを組み合わせたみたいに一つのデザインになるって、こういうのは面白くて好きなんですよ。これ前のトボット V の時のあの、トロールも同じような感じでしたね。バラバラだったデザインが一つになるっていうのは本当好きです。
こんな感じですね。で、あとはですね、これどうしよう、取っちゃうか。邪魔になっちゃうので取りましょう。で、取った後ですね、これはですね、まあ、武器になります。まあ、剣と盾が兼任したような武器ですね。で、やっぱこれ古いから軟質パーツがちょっと、曲がっちゃってますね。うん、この辺は後でお湯つけて直しときましょうかね。はい、っていう感じでね、一応こういう感じで遊ぶやつなんですよ。まあ、なので、まあ、ちょっと面白みに欠けるかなっていうところはあるんですね。しかもこの後出てくるその、まあ、他の充電流の腕になるパーツが、まあ、何個かあるんですけど、まあ、それもね、まあ、各自その、まあ、この先の充電池っていうのを入れると、まあ、作動するギミックっていうのはみんな持ち合わせていて、まあ、そういったところで差別化を図られてるんですけど、結局合体するときにはこうやってね、足を畳んで一つのパーツにするっていうことをしまくるだけなので、まあ、こういったところがちょっとね、つまらなかったかなっていうふうに思っております。で、さらにですね、まあ、正直で一個一個のボリュームというか、これ横幅見たらわかるんですけど、腕になりますってやつがこんなに太くていいのかって思うぐらい太くて、まあ、そういった意味で言えば一個一個のボリュームがでかいために、まあ、持ってて満足感もあるし、遊んでても面白いっちゃ面白いんですよね。まあ、そこら辺はまあ一概に否定しちゃいけない部分かと思うんですけど、まあ、ちょっと飽き気味です。で、これね、さっきね、なぜか口閉じますって閉じちゃったんですけど、合体状況にするんだったらこれ口閉じちゃダメなんですよね。一応もう一度口開けときます。ちなみにこれね、上に行き過ぎるとどうなるかっていうと、まあ、余裕で取れますわ。ここの部分がですね、押し込みタイプになってるので、これが取れちゃう、まあ、破損防止ですね。まあ、ここら辺もですね、実はちょっと言いそびれたんですけど、リサイクルショップのやつはここら辺が結構消耗しててすぐ取れちゃうやつ個体もあったりするので、ぜひそこもチェックした方がいいですね。まあ、こうやってね、口全部開けたらば、先ほどのね、まあ、ロボットに合体するにはここのお腹のボタンを押して電池をおえってしてあげましょう。これ角度も大事ですね。こうしたら本当に終えですわ。で、まあ一応ね、この飛び出す時のこの、なんていうのかな、出方っていうのはすごいかっこいいというかね、あ、出ましたっていうか、その勢いがありますねって言いたくなるような、その素晴らしい反発というかね、出方だと思います。まあそれと同じようにですね、こちらのね、ステゴッチの方も口の方開けて、で、また終えですね。終え。もうこんな感じで、どっちも電池を応えしてあげれば、これで合体準備の方完了なので、この後は、ガブティラ変形させて、一緒に合体させていきたいと思います。はい、っていう感じでね、先ほどステゴチとドリケラの方ちょっと雑に紹介しちゃったんですけど、まあ一応これで合体準備はほぼ整ってるので、問題の本体の方の変形ですね、やっちゃいましょう。こちらのガブティラ状態からまずタケノコ取ってあげましょう。で、本当はまあ順番ちょっと別々なんですけども、この時にですね、先ほどの角からですね、角じゃねえや、ヘルメット取ってあげればいいんじゃないかと思います。変形工程に関してはいつも通り適当なんでね、まあやりやすいようにやってます。で、一応ここからですね、変形させるんですけども、一応手下にしておきましょう。で、ここの足ですね、問題の壊れやすい足ですね。わかりやすいようにまずこれを手前に引っておきましょう。ここに一応ロックが一部あるので、ちょっと強めにやってあげるとですね、ここのロックが外れて、今みたいに固定されます。反対側も同様ですね。で、ここにですね、先ほどあったロックを意識して力強く入れてあげる。そうするとですね、こう、ロックが外れて、この状態で固定されます。で、これ下に向けたんですけど、まずこの状態でまず足割ってあげましょう。まあ、そしたらばですね、片方ずつスイッチを押して引っ張ってあげると一段階下に下がります。この状態ですね。で、反対側も同じように、下に下げてあげる。これで一応足の準備は完了ですね。まあ、あと細かく言えばここのパーツを下に下げてあげると。これちょっと比較のためこっち残しておきますね。で、一応あとはですね、このまま股関節前に起こしてあげます。まあ、この状態がほとんど爆裂恐竜陣になるんですけど、まあ、ここから横に合体する感じですね。まあ、それは、後ほどにして、とりあえずまずこれを横に向けてあげます。そうすると、まあ、こんな感じにクリックオンと一緒に体がね、反転して前に向きます。この状態がほぼ完成ですね。で、そしたらばですね、一応頭のこの部分がですね、ちょっとロールというかこのぐるぐる回るタイプになってますので、上にしてあげます。まあ、これはですね、どこまででも回ります。まあ、こんな感じに回りますけど、一応まあね、正面向けましょう。顔のデザインというかね、かなりかっこいいんですよ。イケメン系の顔で、無理のない窮屈感っていうのかな、サイズ感がバッチリです。このあたりは素晴らしいですね。で、先ほど半分しかやんなかったとこなんですけど、こっちは今までのガブティラの状態なんですけど、これが変形というかね、変形させた状態になります。これね、生物的なこの曲線のデザインがですね、ただ開けただけなんですけど、こう直線になることでロボットタイプの、そのなんていうのかな、機械的な意味合いになるんじゃないかなっていうかデザインになって、結構この辺のこだわりはすごいなと思います。で、一応頭部のヘルメットですね。すいません。何回申し訳ないんですけど、ダーク恐竜人の方ですね。恐竜人ダークの方のヘルメット乗せておきましょう。これ本来だったらここ赤いですから、ボディと同じカラーリングです。で、一応ね、頭のところに爪があって、それがぴったりはまることによって、こちらの頭部が完成になります。この頭部のかっこよさって本当に他に類を見ないっていうかね、いい感じだと思うんですよ。
はい、ではこちらね、残ったタケノコですね。これ開いた状態なんですけど、この状態じゃないと合体ができません。まあ、こうじゃなくてこの反対なんですけど、ここ見ると爪が2本出てますよね。これがですね、この背面のここに合わせるわけですよ。で、こうなるので電池は今のうち入れておいた方がいいですね。今入ってますけどね。とりあえずこの状態で付けましょう。で、そうするとですね、若干後ろから黄色いデザインが見えるようになる形ですね。まあ、こういったね、角というか尻尾の出し方っていうのはすごい面白いですね。まあ、とりあえずそんな感じで、まずね、合体させていくんですけど、あと音が出てしまうとですね、ちょっと俺の声が拾えないので、この後無言で、指差しながらやっていきたいと思います。その前にね、まあ、ちょっと準備としてさっき変形頑張ってさせたんですけど、よく考えればこれ電池一回抜かなきゃなんないんですよ。これ、ここのですね、中にスイッチがあるんですけど、このスイッチ自体は識別しないんですよ。まあ、どうやって、電池の方を識別させるかっていうと、このガブティラの口に入ってるところにだけ、その識別の、プラグというかなんか変なのがあって、まあ、刺してあげて認識した後に合体、この繰り返しでようやく音が、ちゃんとした音が鳴る感じなんですよね。結構これ忘れがちですね。では、やっていきたいと思いますが、順番的に言えば最初はですね、まあ、このガブティラ最後ですね。で、一応順番はどっちかな？こっちかな？ステゴッチと、ドリケラ。そして最後に、先ほどのね、ガブティラの方を入れる感じですね。では、ここから先、無音でやっていきたいと思います。はいっていう感じですね。まあ、こんな感じに、ま、ノリノリの音楽が鳴るわけですよ。まあ、これがね、一部ね、これの変身アイテムのガブリボルバーとこいつらでうるせえって言って近所迷惑になったなんて話もよく聞きましたけど、もう結構そんぐらいね、いろんなノリノリなうるせえ音がすると。まあ、うるさいって言っても悪い意味じゃないんですけどね。すごい面白い玩具です。まあ、お祭りみたいな感じです、本当に。で、あとはですね、先ほど残ったステゴッチの背中のトゲ、まあ、このステゴッチの背中のトゲなんかも一応持たせることができて、一応ま、ここら辺は普通のギミックと一緒ですね。まあ、ここの出っ張りの部分がロックみたいになってまして、まあ、ここの腕の穴に刺してあげると、まあ、少し強めに刺してあげないとはまんないんですけど、こんな感じですね。ちょっと画角低いので入れないんですけど、まあ、ここちゃんと剣になってます。はい。で、一応まあ見てわかるように動作するのはここの腕のね、回る、ぐりぐり回るだけです。まあわかるようにここジョイントですからね。これがロールとか入ってたらまた面白いっちゃ面白いんですけど、まあそれは無理でしたね。はい。で、一応これで合体完了したので最後まとめていきたいと思います。はい、という感じでまとめていきたいと思います。まあ、とりあえずいかがだったでしょうかね。まあ、これが恐竜人です。まあね、もう古い玩具なので、もう皆さん、まあ、こういった紹介を見ていただける方は多分知ってる方も多いと思うので、まあ、あまり多くは語りませんけども、すごいいい玩具だと思うんですよ。まあ、もちろんそのガブテラ状態でのそのティラノサウルスとしてもかなりいい状態というかプロポーションだったのに対して、まあ、こうやって変形させたとしても、まあ、イメージがちょっとガラッと変わって、で、かつね、力強いフォルムっていうのはすごい素敵ですね。まあ、横もですね、長さがまあ左右対称というかまあいい感じの幅なので、まあ張ったりも効いてるというかかなりすごいいいですね。でまあ前も言ったんですけど、この顔の部分もねやっぱイケメンなので、まあこういったところでもちょっとテンション上がっちゃいますよね。はい。で、あとはですね、この電池ボックスに関してもなんですけど、まあ、今回電動ギミックじゃなくて、ただのサウンドボイスなので、まあ、スピーカーと基板と電池ボックスだけにはなるんですけど、まあ、その、割には結構スマートというかね、まあ、横から見てもですね、まあ、スリムで、まあ、そんなに電池あったのって感じのイメージのデカさですかね。まあ、どこぞのファイアゴリラとか、なんかね、まあ、どっかのトラみてえなやつはですね、電池ボックスの下にモーター入ってたりとかして、もうすんげえすっちゃがめっちゃがなボディの太さしてたりするので、まあ、そういうのと比べると全然面白い、あれだと思います。こんぐらいの、ギミックだったらね。はい、っていう感じで以上になります。もしね、この動画見て気に入っていただけましたらば、チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。この後もですね、まだまだ、前回の購入品報告したやつが商品残ってますので、まあ、これと合わせて引き続き紹介していきたい
いと思いますので、もしよかったらそちらも引き続きご覧になってください。それではここまでご視聴の方ありがとうございました。